アライアンス・オブ・バリアント・アームズ。はい、次はね、あのグラボのね、設定になります。ただね、これだけイメージスケーリングっていうのがね、グラボの一番上に来てて、基本はオフなんですが、イメージスケーリングがついてて、しかもグラボのね、型番が2000番あるいは1000くらいで、 FPS が思った以上に伸びてない方はイメージスケーリング、こちらになりますを使ってみるのも手があります。まあこれをねオンにしたら、じゃあね、今チカチカしてると思いますが、じゃあこれで OK なのかっていうと、ものすごくね、勘違いされてる方いると思いますが、これではイメージスケーリングは働きません。だから何が変わったかもわからないんです。イメージスケーリングをやるためには、カスタムでここに書いてある解像度ありますよね。それぞれ解像度が。この解像度を自分でカスタムでグラボから作ってあげないと、イメージスケーリングが働かないです。なんかちょっとね、意地悪ですよね。多分知らない方いると思います。その代わり、あとですね、ここ、ほぼ扱わなくていいです。50から70%っていうのは、一般的に言われるのはですね、IPS パネルとか、パネルの種類、要するに、私は IPS ですよね。液晶なんですけど、それ以外の人とかの、モニターがあったりするじゃないですか。そういう人が扱った方が、まあ、いいけれど、それでも 70% ぐらい、ものすごくね、すごい画質がね、ガンってすごいことになります。やってみるとわかるんで、そんなにね、いじれないかなと、特にね、液晶パネルの人は無理があるので、オンオフだけでは使えないということを頭に入れておいてください。はい。ではね、NVIDIA の方に行ってみようと思います。ではね、プレビューによるイメージ設定の調整を、やっていきます。詳細にチェック入れてください。真ん中です。この辺気にしなくて大丈夫。OK です。これが終わったら 3D 設定ですね。で、グローバル設定とプログラム設定をやります。こういう形でね。私のやり方はこれです。でね、グローバル設定っていうのは、動画を見たりするでしょ？ YouTube とか、まあ、自分で、まあ、映画とかね、他の、動画サイトとかの、要は、普通は、まあ、ゲームとかじゃなく、別のものをやる。で、その中で、動画を見たりするので、クオリティが高い方が、いいかなっていう設定をしてます。で、最初にですね、イメージスケーリングは特に扱いません。画質がね、ちょっとおかしなことになる。基本は画質が下がって FPS を稼ぐっていうことが目的なんで、画像が綺麗になるわけではないのでオフ。こちらはね、すべて、まあ、基本的には NVIDIA のご自分のグラボチェック入れてください。軽く聞き流していいですよ。まあ、オフ、オン、自動を、ここはね、自動を、パフォーマンスを優先っていうのはゲームです。自動を、レンダリングはどっちでも同じです。いいです。こちらもね、まあ、自動を、
ていいです。はい。あとは、オン、オン。なんで、オンなのかっていう、細かいことを言うと、基本、画像を良くするための設定です、全部。はい。オン、オン。このスーパーサンプルも、アンチエアリング、トランスペアレンシーは、スーパーサンプルにしてます。グラボでね、ここまでできない方とかいらっしゃるかもしれないし、私もすべてのグラボを理解できてるわけではないので、画質をきれいにするという意味で、2とか4とか8、いろいろ試してみてください。マルチサンプルは、パフォーマンス優先です。はい。オフでも構いません。はい。で、アプリケーションコントロールにしてます。あくまでも画像重視。だから、クオリティですね。アビエント・オクルージュっていうのはクオリティです。シェダーキャッシュのサイズ。これがね、いろんな人がいろんな設定するけど、基本3つ。ドライバーのデフォルト1。次、無効2。無制限ですね。無制限っていうのは、テラバイト、1テラ、2テラ、3テラ、4テラっていうぐらい、シェダーキャッシュをね、溜め込んで、これ実はね、ゲームの、性能に関わる、ものなので、オフがいいのか、ドライバーのデフォルトがいいのか、無制限がいいのかは、人によって、あるいはパソコンのスペックによって、全くもって変わります。なので、これは試してみないとわからないし、皆さんのスペックの、個々のね、スペックまでわかんないから、ゲームに関係することは、とりあえず、デフォルト、ありだと思います。あとは、無制限でやってみるとかね、高い方が、いろいろね、ゲームにとってプラス、マイナスもあるんです。だから、無効にしてる人もいるんです。それはね、本当にパソコンのスペックによりますので、わからないときはオフ。とりあえず試してみたいときはドライバーのデフォルト。よく理解した上で使える方は無制限という選択肢がありますので、この辺はお試しでやってみてください。こちらは本当にゲームなんですね。だから、画像に関して言えば、オフでも、無効でも、構いません。はい、ゲームに関するものなので、とりあえず全体的に、ここでもね、グローバル設定で、ゲームを動かす可能性がある方は、こういう設定でやってください。スレッドした最適化は、オンですね。ここにね、古典的な使用例書いているので、まあ読んでみてください。クオリティを優先しているので、こちらは当然クオリティ。ゲームだったらハイパフォーマンス。はい。トリニティアの最適化はね、基本どっちもオンかな。はい。で、こちらのバイアスですね。LOD も許可。どちらも許可だと思います。違法性のサンプルは、まあ、ゲームはオンとかオフの人、それぞれいるので、これは確認しながら自分でね、自分のパソコンのスペックに合わせて、オンオフ切り替えてください。ゲームはオンでもオフでも、できなくはないっていうか、それぞれ、使用例書いてありますので、意味を理解してオンオフ決めてください。オンでもいけます。ゲームはね、基本全然。でも、オンで FPS が稼げない
ということであるなら、オフにしてください。トリフルバッファリングはオフ。最大フレームレートはオフ。可変なんたらは、まあ、この辺ね、バーチャルリアリティなんで、ここはオフでいいです。あとね、このフレーム数、バーチャルリアリティのフレーム数は基本1です。1以外、私は聞いたことがないです。ゲーミングに限っての話ですよ。ね、ゲームをしてる方で、設定で1以外っていうのを聞いたことがないです。という理由で1です。マルチフレームサンプリングオフです。モニターテクノロジー、G-SYNCとか、あるじゃんでしょ。基本的には、まあ、互換性があるものについては、まあ、つけといていいと思います。はい。あるいは、まあ、気にならない方は、特にこれ使わないよっていう方は、固定リフレッシュレートで別にいいですよ。チームモードで言うと、まあ、何を使うかわからないので、基本ウルトラにしといてください。アプリケーションコントロールは利用可能な最高値っていうものにしとくのが基本的なんですが、このグローバルの部分で言えばアプリケーションでも問題はありません。はい。この垂直同期は基本もうオフです。はい。で、最大フレームレートもオフでいいです。で、違法性フィルタリングもオフです。ただね、ここはゲームを基本やらないっていうことが大前提なので、私のモニターは 144Hz なので、ここでゲームをこの設定でやる方は、まあ、ここで144か143ぐらいでフレームレートを設定するのは全然ありです。はい。で、違法性フィルタリングはかなり重たい処理になるので、基本オフで大丈夫です。で、ここでゲームをね、グローバル設定のみでゲームをやる方は、先ほどのクオリティを、高めるものはすべて逆にしてください。で、クオリティを高めるためのオンはオフにしてください。っていう逆にやればいいだけです。で、電源はグローバル設定の方は、ここでパフォーマンス最大化にしてください。プログラム設定を使う方は、ここは標準で構いません。わけがわからなくなった方は、復元をしてください。これでリセットされますので、それで使ってて問題はないと思います。はい、次行きます。プログラム設定。これ、アワーの設定なので、すべてこれでいけるっていうわけではないです。イメージスケーリング。どうしても、例えば、モニターが 240Hz なのに、アワーの最高は 200fps です。張り付かない、波打ち合って、170とか160から198ぐらいをもうぐにゃぐにゃ波を打つみたいな人はやっぱりイメージスケーリングを使った方がいいです。それが一つの、まあ、解決方法になります。そういう方はまずこれをオンにします。で、基本 IPS パネルなので50% でもいけます。で、OK 押して、ちょっと飛びます。で、次に、解像度の変更ですね。押して、ここにカスタマイズというものがありますので、ここの作成を押して、ここのピクセル、水平ピクセルと、垂直ライン、ここを触ります。で、
一番最初に見せた、NVIDIA の、イメージングスケールでしたっけ？合ってる？まあ、そこね、を参考に してください。そこに4つね、あったでしょ？イメージスケーリングを、あそこのカスタムに作って、で、もう一つですね。最初に戻って、グラボ側から設定、NVIDIA のね、こちらではないもう一つの方を触って、4つある中の、一つを選んで、あちらもオンにします。いいですね。こちらをオンにして、解像度でカスタマイズで、4つの中、4つ全部作ってもいいですよ。スケーリングの解像度をちゃんと作ってください。作って、それからオンにしてください。そうしないとスケーリングが、起動しません。はい。そこだけ注意してください。で、問題ない方は、ここはオフで全然大丈夫です。で、GPU、ここですね。すべて選んでください。こういう形になってます。次、パフォーマンス。こっからがね、逆になります。パフォーマンスを優先させます。レンダリングは、自動よりも、どうやら NVIDIA を直接指定する方が良いとのことなので、絶対ではないので、自動で試してみてもいいかもしれないです。はい、これはね、皆さんが使っているグラボ次第っていうところもあるかもしれないです。でですね、こちら、いろいろ試してます。私もね、完璧にこれがいいということは言えないので、今回はネイティブを優先する。この辺のね、古典的な使用例を読んで、メモリーのオーバーヘッドを最小限にできるというのは、いいことなんですね。なので、ちょっとこちらを試してみて、行こうかなっていう、今、これからね、試していきますので、今回はネイティブを優先させて、メモリーのオーバーヘッドというものを最小限度に抑える。そうすると、アバのこのゲームにどれだけ影響が出るかっていうのは、ちょっとね、試していかないとわかりません。あとはね、FXAA オフ、ガンマ修正オフ、トランスペアレンジ、マルチサンプル、これなぜかっていうのが、パフォーマンスに、関わることなので、マルチサンプル。で、アンチエイリアシングですね。アプリケーションによるコントロール。強調というのもありますが、一応、アプリケーションによるコントロールを私は選んでて、これを選ぶと次が選べません。強調にするとこうなるので、結局ね、コントロールを使うってこういう風になるので、もうここはコントロールで、アプリケーションによるコントロールで、次が触れない、その下も触れないで、まあオフになります。スレッドして最適化はオン。はい。今度クオリティではなくハイパフォーマンス。で、トリミティアの最適化はオン。で、LOD バイアスは許可。で、違法性サンプリングの最適化は、説明ではパフォーマンスの向上ということになっているので、オンで試しながら、何かおかしいなと思ったら、ここも、変更する。一つの、候補にはなりますが、一応オンです。ここはね。はい。
トリフルバッファリングはオフ。最大フレームレートはオフ。次は触れません。サポートがないです。レンダリングフレーム数は1ですね。トリプルフレームサンプリングですね。ごめんなさい。フレームサンプリングですね。ではオフ。モニターテクノロジーは固定リフレッシュレートにしてます。遅延はできるだけウルトラで、不具合があるときはオンですね。それでもおかしいと思ったときはオフっていうのもありです。ウルトラから始めてやってみてください。はい。で、次いきます。アプリケーションですね。リフレッシュレートはアプリケーションによるコントロールとか利用可能な最高値でも構わないです。これはどちらでもいいですよ。はい。本当にどちらでも OK です。で、垂直同期は必ずオフ。最大フレームレートは、はい、こちらですね。私は、今まで、NVIDIA ではなくて、AVA のね、方でフレームレートをコントロールしてましたが、今回から NVIDIA のこちらで、143fps というコントロールをやります。どうもね、こちらの方が安定してるっぽいんですけど、やはりね、ちょっと長い目で、見ていかないとわからないところはあると思うので、しばらくは様子を見ます。違法性フィルタリングはオフです。オンにするととても重たくなりますので、おすすめはできません。オンとかはね、やらない方がいいです。で、当然ですが、グローバル設定は別に、標準でいいんですが、ゲームの場合は特にパフォーマンス最大化優先、こちらをやってください。あとはね、自動が推奨になってってるし、あと他人によっては直接 NVIDIA のグラボっていうのをやってますので、この辺はね、まあプロのプレイヤーの方を信じるならこちら NVIDIA 自体の性能とか説明を信じるならこちらでやってみてください。はい。で、先ほど、次はね、解像度。で、間違ってはいけないのは、リフレッシュレートに関わるので、カスタムは大丈夫なんですが、これを選ぶと、普通の、私たちが見るビデオですね、動画が、この解像度になっちゃうので、PC で選んでください。これね。これを選んでください。基本ね。で、こちらのウルトラ HD とか、このネイティブあるんですが、これを選ぶとリフレッシュレートが下がりますので、PC で選んでリフレッシュレートを最高にしてください。で、カスタマイズがですね。適用ちゃんと押されてないとカスタマイズできないです。はい。あとね、カラーは好き好きですけれど、黒とかですね、まあ、黒色って言ったらいいのかな。暗い部分を、もう少し良くするっていう意味では、NVIDIA のこれを使った方が発色が良くなるとかですね、黒がしっかりとした黒になるみたいなところがあるので、無理がなければこのような設定を試してみてください。特に変わらないなとか、なんか、リフレッシュレート稼げない、逆に見えすぎて、良くないとか思う方はデフォルトに戻してください。あとはね、まあ特に IPS パネルは触ることないんですけれど、それ以外の方はね、稀にこの辺でちょっとね、触ることはある
ので、その辺はまたご自分で調べてください。特にここか、触ることは私はありません。全部横向きでやってます。ここも特に触ることはありません。デジタルオーディオも音が鳴らない、オーディオから音声が出ないとかの場合に使ってみてください。逆に出ない場合が、ここがオフになってたりするので、まあ、ちょっとね、気をつけてみてください。デスクトップは、どれがいいっていうことはないんですけれど、私は4対3の画面比とかにやって黒帯をつけたいということがあるので、縦横比、これを選択してます。フルスクリーンで 1920×1080 の方は全画面とかで全然大丈夫です。使い分けはそういうところです。GPU、私はね、いろいろやったんですけど、ディスプレイと GPU、GPU で、ここの、ね、チェックを入れた方が、いい、パフォーマンスが得られてるような気がします。はい、これグラボにもよるかもしれませんし、皆さんが使っているモニター自体の性能によるところもあるかもしれませんので、ここはご自分で考えてみてください。解像度は、最大のものを選んでください。基本ね。はい。リフレッシュレートも最大選んでください。まあ、最低でもフル HD でやってください。4K にすればいいというわけではないので、4K にしたために FPS が下がるのなら、フル HD とかに下げてみてください。はい。ネイティブがこれということが書いてあるので、基本こういう形で設定していきます。こちらはね、使うか使わないかだけなので、使わない方はチェック入れないで OK です。使うっていう方はですね、チェック入れて、全画面とか、こちらとかですね、まあ、使ってみればわかると思いますので、まあ、特に使う気がない方は、チェック外してもいいですよ。はい。特に困ることはありません。使わない方はね。あと、複数の方は、まあ、ちょっとね、モニターのあれにもってちょっと違うんですが、左右の入れ替えとかこういうふうにできます。上下のね、二段重ねみたいな方は、こういうふうにすれば、上下とかできますので、自分に合ったモニター、トリプルだったら、1、2、3とかでなるので、自分に合った位置にやってください。そうしないと、こちらはこう行ったらこう出ます。で、こっちは出れないでしょ？ね。こういうことです。これをこっちにやると、こっちが出れて、ね、出ていけて、基本ね、適用をしてないんでね。適用になってないんですが、そういう風な感じです。上下も一緒です。はい。私はこっちがやりやすいだけです。あとは特に触らないでいいです。私は NVIDIA を使ってます。別にビデオプレイヤーとかの、この辺は好みで、オンオフ、ね、ビデオとか NVIDIA、ここはね、使いたい方とか、あとね、RTX のビデオ強調とかスーパー解像度、ゲームには今一つ、使わない方法がいいです。はい。ちょっと、FPS 系にダメージっていうか、重くのしかかってきます。解像度がね、良くなるので、その分重くなるので、特にこの状態か、NVIDIA を使うかぐらいですね。ノイズが発生している方はですよ。まあ、そういう感じです。そうでなければ、こういう感じでも大丈夫なので、はい、こちらで、すべてコントロールパネルの方終わりました。皆さん、設定の方、これで終了させていただきますが、皆さんの個々の、
パソコンのスペック、使っているグラボ等によって必ずしも同じ設定がいいというわけではないことは理解しておいてください。参考になったら嬉しいです。はい、愛でした。愛ちゃん。